インターネットの検索サイトで図工人と打ち込んでください。図工人のホームページがありますので、それを開きます。季節を選ぶと季節の啓示のアイデアがたくさん出てきます。秋のハロウィンをクリックして、型紙の中からコウモリとお化けを選んでください。これを印刷します。そして好みの大きさのコウモリやお化けを切り取ります。この真ん中に線を引いて切り取ります。お化けは真ん中が分かりづらいので、口の真ん中、目の真ん中に印を入れます。線を引いてハサミで切り取ればよいのですが、時間短縮のためにここではカッターを使っています。コウモリの方は口のところと尻尾のところで簡単に2つに分けることができます。黒い画用紙を用意して、お化けの幅、コウモリの羽の幅、これが十分入るだけ折り返します。で、折り目のところで切り取ります。輪になっている部分に中心のところを合わせてホッチキスで留めます。そして切り分けておきます。輪になっている方から口の部分を切り取ります。コウモリの目は少し離れていますから、切り込みを入れてから切っていきます。こうすればカッターを使わなくても目を切り抜くことができます。なかなかのかない場合も、引きちぎらずにもう一度ハサミを入れてください。最後に周りを切り取ります。こうすればハサミだけでコウモリの形を切り取ることができました。お化けの方も同じようにしていきます。口を切り取ったら、今度は口の方から目の方に切り込みを入れて切ってみましょう。そして周りを切り取ります。尻尾がある方を使っていますので、開いた時に足が2本あるように見えます。ここで片方を切り落とします。これで出来上がりです。かぼちゃのランタンなどと一緒に飾ってみてください。